こんにちは、コージーです。今日はローストビーフを作ります。安いのお買い得品。まずおろしにんにく、適当なんですね。そして粗挽き塩コショウ、そうね、このまま20分ぐらい放置します。はい、じゃあお肉を焼きます。まずフライパンを熱して、オリーブオイルを多めに入れます。適当なのね。にんにく、スライスしたにんにくを入れて、焦げる前に、にんにくが焦げる前に取り出します。ちょっとまだフライパンが熱すぎるので、そしてこのお肉を、この間にここを、まあくっつかいかもね。ちゃんと周りに。大きかったね。はい、こんな感じ。一旦火を止めて、これをアルミホイルに置きます。そしてこれを戻して、ごくごく弱火、まあ高温ぐらい、だいたい15分ぐらい蓋をします。これで15分ぐらい、もう保温みたいな感じで、どうかな。ちょっと粗熱が取れるまで10分ぐらい放置してます。どうかな、よいしょ。うわ、すごいステーキみたい。あと10分、肉汁がいっぱい。この肉汁はソースにするので、しっかり切って。
って。今度は焼けたでしょう。残りは冷凍しておきます。備蓄用。ソースを作ります。さっきの肉汁がたっぷり。これに。赤ワインなんだけど、なかった。いつ切ろうしようと、はい、今日ないけど、白ワイン2杯ぐらい。大さじ2杯蜂蜜をね、大さじ1杯。蜂蜜はこういうのに入れないと。もう3失敗あるかな。ここでね、本当にいい加減でしょ。美味しければいいんだよ。味を見ながら、ちょっとね、バルサミコ酢、これも大さじ1、ちょっと酸っぱくなるけど、これが美味しいんですよ。肉汁の量にもよるかもですね。美味しいと思う。いただきます。美味しい。以上、簡単ローストビーフでした。じゃあまた。